鼻の中でバルーンが膨らみます。最初はこれが治療なのか拷問なのか戸惑うかもしれませんが、小さなバルーンが鼻孔の奥深くで広がると、単に空間を押し広げるだけでなく、圧力が頭蓋骨の内部構造にまで伝わります。この刺激は周囲の軟骨や骨の配置に影響を与え、頭の中の圧力の流れまで調整することになります。数秒間の膨張と収縮が終わると、詰まっていた鼻が通り、頭が驚くほどスッキリしたという反応が見られます。脳を包む頭蓋骨は20個以上の骨が複雑に結びついている構造のため、鼻内部の圧力を調整するこの方法は顔のバランスや脳脊髄液の流れにも影響を与える可能性があります。